男性ムード歌謡グループ、純烈のメンバー、小田井涼平、47、の妻で、タレント、リリコ、48、が14日、フジテレビ系、ノンストップ、月金曜前 9.50 に生出演。グループの元メンバー、友井和明氏、38、が、女性トラブルで、芸能界を引退した騒動を、涙ながらに謝罪した。友井氏は11日に謝罪会見を開き、週刊、文春に報じられた、交際女性への暴力や、金銭使い込みなどを認め、グループ脱退と芸能界引退を表明した。友井氏の会見の VTR を見つめていたリリコは、番組ではずっと前から応援してくれて、先週もいろいろやってくれて、こんな、ね、こういう風に、コメントをしなければいけない。コメンテーターの皆さんと方の番組も本当に申し訳ないなと思っていますと目に涙をにじませながら謝罪。続けて会見での友井氏の発言に事実ですっていうあの言葉ですよね。記事に出てきた女性の皆さんがどんな辛い思いで生きていてこれからも生きていかなければいけないと声を震わせた。純烈は4人で15日に会見を行うが、4人でこれから頑張ると思うんですけれども、やっぱりイメージはつきますし、と不安を吐露。現在の心境について、人間の持っている嫌な感情、残念、怒りも、がっかりも、申し訳ないっていう気持ちが、全部、もう気持ち悪いですねと絞り出す。